米空の決戦が仕事に激しさを加えている西南太平洋水域。この南の第一線に大しく進出して民生部の仕事を助けている大和なでしこがおります。この決戦下になおも逡巡する一部の女性を尻目に、古い因習をかなぐり捨てて女にできる仕事は私たちでと、彼女たちは美しくたくましく、共栄圏建設の大きな喜びのうちに挺身しております。